ドラ1西舘勇用デビュー戦から10試合連続ホールド。巨人西舘勇用投手22が史上初の快挙を達成した。1点リードの7回に2番手で登板。代打大島、岡林、田中を三者凡退に抑え、ホールドをマークした。3月29日開幕阪神戦から10試合連続ホールド。デビュー戦から10試合連続ホールドはプロ野球史上初で、開幕からの10試合連続以上のホールドも15年ソフトバンクのバリオス17試合と昨季のヤクルト清水14試合に続き史上3人目となった。いつの間にか歴史に名を刻んだ西舘。すごいわね。西舘やばすぎるな。素人の Y にはなんで打たれないのかよくわからない。球速い、変化球いい、コントロールまとまってる。コントロールがいい。たまにクイックしてきたりカーブも投げるから打者は打ちがたいと思う。西舘は見えてメンタルも強い。鈍感と言った方がいいのな。いい意味で。さすが佐々木在住の大船渡に甲子園を許さなかった投手だわ。すげえ気が弱そうな顔してるけどね。それこそ長嶋政権下や近年の巨人のリリーフみたいな。西舘はな、ほんと早く先発にしてほしいよ。あんな高素材がいるんだからそれくらいしないともったいないわな。今年は大事な中継ぎ。数年後は先発ローテだろう。西舘バルドナード頼もしいな。見てて打たれる気がしない。ご視聴ありがとうございました。